だきさせていただきたいと思います。お手元に歌詞があると思いますので、歌詞カードが手元にですので、2番が終わったら感想が入ります。連想に続いて1番から。じゃあみんなで歌えると思う。花祭り僕らが知らないんだ。レパートリーに入ってなくて。アルゼンチンのさ、アディオスパンパリやってました。いや。先週までできたんだよ。練習してできないんですよ。3ポイントの曲を少なかったんで、3ポイントのメインの曲を連絡してる。3本やっていう形が楽器がメインでこういうような曲にこれある程度3本やってるスペイン語でこのアイマルコとはアイマルコですよね。シークとか結局なんだらシークを引っかかります。シークばかりとネタが別に
さよなら。見つかりしたっていうのは何だっけ？意味。これこちらはライマラで違うものだと思いますけども、向こうの先住民の言葉でさまざまな色や形のものという意味があります。要は、まあ、みんな仕事も違えば年齢は違ったり、それがみんな楽しくやっていこうという感じです。いや、どうもありがとうございました。いや、背中を化粧してきたもんですから。背中に哀愁がありますから。そっちの方ってどうするの？そう、相手のこと聞かなきゃなんない。もうちょっとこいつのこと聞きたくないもんね。これが一つだけ、これナイロンのやつなの？最初これ木でできてるんですけど、アルバニーのトータル使っていらないんですよ。いい顔が見えなかったですね。呼んでいただければ漫才を見ていきますから。本当に僕エイトバンドでやろうかみたいな話もあったんですありがとうございました。